2月17日、今日のキャンプ情報。侍特集。桜もダルさんの笑顔も満開かな。ダルさんは令和のミスターパーフェクトを指導中。WBC でもどすこい見れるかな。村神様と栗山監督は何やら真剣な表情。侍たちを見ようとたくさんの人が来た。